低学歴のクズはうちの妻と縁を切ってくれませんか？酔っ払った新郎が俺に向かってこう言った。新婦もおかしそうに笑っている。新郎新婦の品のない振る舞いに周囲がざわつき始めた。俺は立ち上がった。いいんですね。俺の言葉は俺も含めたすべての人を思わぬ方向に導いていった。俺の名前は南陽一、27歳。俺の両親は二人とも体が弱かった。父親は足が不自由な上に喘息を患っていたため、体を酷使する仕事は難しかった。しかも彼は学歴もないため、体力仕事以外の職種となるとほとんど選択肢がなかった。母親の方はさらにひどく、ほぼ寝たきりの状態だったため、中学生になると俺はヤングケアラーとなった。そして中学卒業後は父に代わって働くこととなった。幸いにも俺は体力だけはあったので、比較的稼ぎのいい力仕事もこなすことができた。約10年間、俺は死に物狂いで働いた。しかし、どれだけ懸命に働いても、学歴や後ろ盾のない俺は、すぐに限界が見えた。子供の頃からその日の食事にも困る日々。病気の母とその母の面倒を見ている父。ほとんど収入のない両親と自分を含めた3人の大人を養うのは思った以上に大変で、厳しい生活から抜け出すことは難しかった。結局10年以上もがむしゃらに働いたが、何も変わらない俺は、光明が見えない闇の中を進むような不安に苛まれ始めた。ある晩、俺は何もかもが嫌になり、初めて訪れたバーでウイスキーの水割りを煽りまくった。同じものもう一杯。もうやめた方がいいのではと顔に書いてあるマスターに言った。彼は何も言わず、ウイスキーの水割りを作り、俺の前にそっと置いた。俺はやけになっていた。実際こんなバーで酒を飲む金などない。しかし子供の頃からずっと我慢をし続けてきたのだ。でももうそれも限界だ。俺は何もかも嫌になり、有り金をすべてはたいて酒を飲むつもりで、このバー、レモンに入った。突然、俺の前にスライスレモンの入ったレモンサワーが置かれた。あちらのお客様からです。怪訝な表情の俺にマスターが言った。俺は彼が指す方を見た。自分を傷つけるような飲み方はやめた方がいいですよ。二つ隣の椅子に座っている初老の男性が声をかけた。少し前から浴びるように酒を飲んでいる俺に向けて視線を送っていることには気づいていた。しかし俺は一人で飲みたかったのだ。俺はその言葉を無視してグラスを傾けた。その男性は高級そうなスーツに身を包んでいる。お前のような人間に俺の何がわかると心の中で嘘吹いた。それでもその男性は興味深げに俺をじっと見ている。おそらく動物園で檻の中の動物を見るようなそんな目で見ているのだろう。そう思うと俺は一層腹立たしくなり男性を睨みつけた。猿山の猿を見てる気分は楽しいですか？勝ち組さんよ。面白いことを言うね。でもそんな気にさせてしまったとしたら謝ります。俺はふんと鼻を鳴らして残りのウイスキーを飲み干した。女性に振られたとか仕事に失敗したとか、そんな植物的なことではないのでしょうね。あなたの絶望は。俺は顔を上げて男性の顔を見返した。私に少し話してくれませんか？あなたのその絶望の話を。嫌だと言ったら？強制はしません。ただ、もし話してくれたら、あなたがここで飲んだ代金は、すべて持たせてもらいますよ。俺はうっかりすると、突っ伏しそうになる上半身を何とか持ち上げ、彼の目を見た。柔和な目だが、その奥からは、鋭い光を放っている。梶山と言います。俺は、南陽一。俺は彼がくれたレモンサワーを飲みながら、ゆっくりとこれまでの人生を語り始めた。俺は決して話し上手ではない。しかも今はたっぷりとアルコールを摂取して、すっかり酔っ払っている。しかし、梶山さんは涙を流しながら、俺の話を聞いていた。まるでいい映画を見たかのような表情をしながら、何度もうなずいていた。南さん、ここまでよく頑張りましたね。そんないい話ではありませんよ。ましてやお涙頂戴の話でもない。他の家庭を知らないんだから、母の面倒を見ることも、父の代わりに働くことも、後悔してないし不満はない。ただ俺は、結局このまま底辺のような生活から這い上がれないのかと思うと、それが辛いだけだ。何しろここ10年、死に物狂いで働いてきたのに、家賃と食費、光熱費、病院代で消えてなくなり、貯金はほとんど残ってないんだから、やってられないですよ。俺もいつの間にか泣いていた。涙が後から頬を伝う。梶山さんは、そんな俺の肩に手をかけていった。あなたさえ良ければ私の会社で働きませんか？あなたの会社？社長さんだったんですか？ええ、しかし大した会社ではないんですよ。ただ、南さんは私が探していたものを持っている。え？探していたもの？あなたが持っている捨て身の魂ですよ。今の若者にはそれがない。昔は当たり前のようにあったものですが、彼らは中流以上の家庭で育ち、そんなものを持つ必要がなかった。
しかし、今のうちの会社には一つ大きな爆弾を投下する必要があるんです。爆弾？そう。南さんは梶井元次郎のレモンという作品を読んだことがありますか？いえ。一度読んでみてください。レモン爆弾が必要な理由がわかるはずです。梶山さんはそう言い、微笑みながら自分のレモンサワーを見つめた。俺は彼の話の真意をつかめず、戸惑うしかなかった。中卒の俺に会社勤めができるでしょうか？できるじゃなくてやるんです。南さんはそうしてきたでしょう？これまでも。もし少しでも興味があったら、ここに連絡をしてください。もちろん、今夜のお代はすべて私が払います。梶山さんは自分の名刺を俺の前に置いたかと思うと、突然立ち上がり、自分と俺の酒代をすべて支払って去っていった。俺は狐に化かされたような気分で彼の後ろ姿を見送った。翌朝目覚めた俺は長い夢を見たような気分だった。バーで酒を煽っていると、隣に座った紳士から自分の会社に来ないかと誘われる夢。しかし、俺の作業服のポケットには間違いなく梶山さんの名刺が入っていた。肩書きは梶山工業株式会社の社長となっている。俺はまず梶井元次郎のレモンを買いに行った。レモン自体は短編なのですぐに読み終えた。その後、俺はすぐに梶山社長に電話を入れた。そして翌週から俺は梶山工業で働くことになった。俺の仕事は最初から現場のマネージャーだった。若手の作業者たちを束ねる仕事で、やりがいはあるが大変な仕事だった。しかし毎月の給与だけでなく、初めてのボーナスを手にし、俺はやる気に満ち溢れた。そして何よりも仕事をしているという充実感と達成感で生活が充実した。最初は作業者たちも中卒の俺に対して不信感や頼りなさを感じていた。そのため彼らからは信頼感も尊敬も感じられなかったが、積極的にコミュニケーションを取ることで、次第に彼らの態度も軟化していった。現場の仕切りが認められると、俺はすぐに技術部の部長として本社に招聘された。技術部ではこれまでの現場作業とは全く異なる問題が生じた。基礎学力がない俺は部下たちのやっていることがちんぷんかんぷんだったのだ。唯一俺の強みはこれまでの経験を生かして現場との橋渡しや折衝をすることだった。気が長く少々のことでは心が折れない俺は現場で力を発揮できた。そうして少しずつ信頼を積み重ねていき、徐々に俺に好感を持ったり懐いたりする部下が増えていった。しかし一人の女性社員、津山奈美さんだけは常に当たりがきつかった。彼女はあからさまに俺の学歴を馬鹿にしていた。南さんにはわからないでしょうが、南さんにはご理解いただかなくても結構ですが、などが彼女の口癖だ。しかし、奈美さんの言動の被害に遭っているのは俺だけではなく、その自己中心的な振る舞いは間違いなく部署の雰囲気を悪くしていた。ミーティングで若い社員が必死の思いで提案しても、奈美さんが上げ足を取って追求するため、全く議論が進まない。それでいて何かあると見下した態度で、話にならない、と議論を勝手に放棄する。確かに奈美さんは東大卒の才女で、とにかく頭が切れた。新しい技術を習得するのも早く、技術部のエースだ。しかし、いかんせん性格が非常に悪い。俺はここへ来て初めて、梶山社長が求めている爆弾の意味を知った。俺が本当にすべきなのは、爆弾投下に匹敵する改革なのだ。そうでなければ、中卒で技術的な知識も何もない俺が、簡単に技術部の部長に抜擢されるはずがない。俺はその大きな改革の X デーに向けて準備をすることにした。そんなある日、奈美さんから結婚式の招待状を受け取った。もしご都合が悪ければ欠席していただいて結構ですから。彼女は上司だから渋々といった様子で俺に招待状を渡した。俺は正直断ろうと思ったが、仮に例の計画を実行するにしても、できるだけ果たせる責任は果たしておきたかった。もちろん出席させていただくよ。俺は笑顔でうなずいた。結婚式当日、俺は一丁羅のブラックスーツを着て式に出席した。奈美さんのお相手は同じく東大でのエリートのようだった。やはり学歴を鼻にかけたような人物で、奈美さんの同僚たちも心から彼らの幸せを願っている人は少ないようだった。披露宴が始まり、祝辞やケーキ入刀などが終わり、歓談時間となった。すると、新郎の津山正治さんがニヤニヤと笑いながら、俺の元にやってきた。これはどうも、南さん。オタク部長なのに中卒なんだって？正治さんはすでにひどく酔っ払っているようだ。足元もおぼつかず、左右に揺れながら俺の横に立っている。彼の言葉に、俺は笑顔でうなずいた。ええ、それが何か。低学歴のクズは、うちの妻と縁を切ってくれませんか？妻がかわいそうでしょうが。異変に気づいた周囲の人たちが、慌てて正治を席に戻そうとした。しかし、奈美さんはそばで笑っている。
もしかしたら彼女が夫にけしかけた可能性もある。俺は立ち上がった。もう待つ必要はないだろう。急遽計画の実行を決めた。今日を X デーとしよう。いいんですね。は？ではそうさせていただきましょう。正春さんと奈美さんが目を見開いて俺の顔を見た。津山奈美さんの仕事態度はかねがね問題があると思っていたのです。自分は特別だと言って仕事をより好みする。機嫌の悪い時は一切上司や同僚と口を聞かない。自分より低学歴の社員を馬鹿にする。これらの言動は社会人として極めて問題があると言わざるを得ません。奈美さんの存在は部全体、ひいては会社全体の士気を下げます。したがってご主人のおっしゃる通り退職していただくのが最善の方法でしょう。二人は真っ青な顔で俺の前に立ちはだかった。ちょっと。待ってください。社長には私の方から話しておきましょう。今まで本当にご苦労様でした。俺はそこまで言うと布ナフキンを椅子の上に置き、披露宴会場を後にした。後日披露宴に残っていた部下から聞いた話によると、津山夫妻と俺とのやりとりが元で、現場は大混乱となり、披露宴どころではなくなったらしい。というのも、実は新郎の正春さんは数ヶ月前に職場をクビになったらしく、彼は専業主婦となり、奈美さんが家計を支えていたからだ。その奈美さんが突然退職となれば、津山家は収入が途絶えてしまう。奈美さんは新郎を叱りつけ、あわやスピード離婚に至るところだったという。アルコールが冷めた新郎が泣いて謝り、離婚は免れたとのこと。さらに奈美さん自身の経歴も、俺はその時になって知った。輝かしい学歴を持っている彼女の人生も、決して順風満帆ではなかったらしい。聞けば、その偏った性格が災いして、これまで就職退職を何度も繰り返してきた。結局、過去に培った知識や学歴を活かせ、周囲も広い心で受け入れてくれる数少ない企業が梶山工業だったのだ。それも失い、新郎新婦はどん底に突き落とされたらしい。翌週、津山奈美さんはひっそりと退職した。そうして俺は求められていたミッションを無事に果たした。自己中心的で輪を乱す女性社員を葬り去り、梶山工業の技術部は安寧を取り戻した。誰も話の腰を折ることもないため、ミーティングでは建設的な意見が出され、休憩時間には社員同士が和気あいあいと語り合う姿も見られるなど、一人の人間がいなくなることで、社内の雰囲気が大きく変わった。その反面、俺の居心地は悪くなった。当然だろう。結婚披露宴というめでたい席で、俺は部長という立場を利用して、一人の部下を退職に追い込んだのだから。残された部下たちは、部長に逆らったら何をされるかわからないという恐怖心と不信感から、俺と距離を取るようになった。もちろん、俺自身も後味が悪かった。何も結婚披露宴の場で晒し者にする必要はなかったのではないかと。俺は少し前から用意していた退職願いを取り出した。もともと俺には分不相応な役職だったのだ。俺が与えられたレモン爆弾を投下するという役割は、どうやら自爆という役どころだったようだ。つまり爆弾投下計画は、俺自身の退職までがシナリオだったのだ。それも含めて、これまで見たこともない額の給与とボーナスが与えられているのだと、俺は解釈した。もちろんそれをはっきりと梶山社長から指示されたわけではないし、居心地が悪くても、このままこの会社に居続けることは可能だろう。しかし俺は、こんな状況のまま、今の会社や役職にしがみつきたいとは思っていなかった。それは、これが自分のやりたいことではないからだ。これまで俺は、両親のためや梶山社長のために働いてきた。しかし、これからは、自分のために生きていきたい。幸い、梶山工業からいただいた収入で、これまでの狭い 1DK のアパートから、設備の整った 2LDK のマンションに引っ越すことができた。30代になって、俺は初めて自分の部屋を持つことができたのだ。また、病気を患っている両親のもとには、週に何度か民生委員やヘルパーさんがやってきてくれるなど、様々なサポートへつながるシステムが構築できた。これで俺はささやかな自由を手に入れた。これからは自分のためだけの人生を送るのだ。翌月、俺は無事に梶山工業を退職した。最終日、デスクの上を片付けている俺のもとに、梶山社長が駆けつけてくれた。彼は俺に向かって深々と頭を下げた。いろいろとお世話になりましたね。感謝していますよ。いえ、梶山社長のご依頼に対するアンサーがこれでよかったのか、自問自答している毎日です。あなたは頭のいい人だ。私が期待していた以上のことを果たしてくれました。これからどうしますか？考えます。自分がしたいことを。あなたの人生はあなただけのものです。梶山さんは俺の手を両手で包み、そう言ってうなずいた。数ヶ月後、無職になった俺は、バー、レモンのカウンターの内側に立っていた。俺はマスターに弟子入りして、バーテンダーとして働き始めたのだ。俺は無類のお酒好きだった。しかし、これまでは自由になるお金が少ないため、頻繁にバーや居酒屋に行くことは難しかった。ところが、梶山工業で働き始め、
少しずつお酒を飲む機会が増えるにつれて、酒の奥深さを知った。そして世界中の酒を飲むというのが俺の夢になった。バーで働けば少なくとも毎日お酒に触れ、酒の勉強ができる。俺はバーで働くようになって初めて、自分が好きなもの、興味のあるものについて学ぶことができる幸せを感じていた。ある日何も知らない梶山社長がひょっこりバーレモンに姿を現した。おーっと、誰かと思えば。お久しぶりです、梶山社長。その服、似合っていますよ。梶山さんは俺のバーテンダー姿に目を細めた。絶望やしがらみのない顔は見ていて気持ちがいいね。ありがとうございます。今夜はご馳走させてください。俺はレモンサワーを作り、梶山さんの前に置いた。彼は噛み締めるようにそれを味わい、ゆっくりとグラスを置いた。80点ってところかな。甘やかしすぎないでくださいよ。マスターが困ったような表情で梶山さんを見た。俺たちは静かに笑った。ある夜、バーに津山奈美さんが一人で姿を現した。あの結婚披露宴以来、彼女とは顔を合わせていない。奈美さんは以前より少し痩せたようだったが、ほとんど変わっていない様子だ。左手の薬指には結婚指輪が光っている。俺は内心ほっとしながらメニューを彼女の前に置いた。どうやら彼女は俺の存在に気づいていないようだ。俺に気づいたら彼女はどんな顔をするだろう。俺を責めるだろうか、それとも怒って出ていくのだろうか。メニューを見ていた彼女の前にそっとレモンサワーを差し出した。ナミさんが驚いた表情で顔を上げ、俺を見た。あんたは英語が苦手のようだ。中国語にしてもらおう。今日は中国の人が多いから。英語ができないと知っていて、無理やり英語のスピーチを押し付けてきた妹の結婚相手。これまで散々俺をバカにして、さらに侮辱しようと薄ら笑いを浮かべている。ハーバード大卒って頭良いはずだよな。お前の言動は俺の妹まで傷つけた。このまま黙ってはいられない。ひとしは10代の頃から家族を養ってきた立派な人間です。中卒というレッテルなんてゴミほどの意味もない。俺を理解してくれる人たちのためにも家族だけではなく、俺は自分の幸せも考えることにした。俺の名は杉田仁志、34歳だ。今でこそ真面目に町工場で働いているが、中学時代はひどかった。万引き、喫煙、飲酒、喧嘩、悪い友人とつるんで何度補導されたかわからない。中学生になったタイミングで父が亡くなったことが最悪だった。突然の事故死で母はパニック状態。生活がガラリと変わって自分でもどうしたらよいのかわからなかった。続いていくと思っていた日常がいきなり壊れたんだ。思春期特有の反抗期もあって、全てのことがクソだと思った。そんな俺が我に返ったのは、5歳下の妹ののぞみがいじめられているのを見た時だ。お前の兄ちゃんは不良だ。違うもん、お兄ちゃんは優しいもん。俺は走って行っていじめっ子をどついた。のぞみは我が家の天使だ。父と母が喧嘩した時も、俺が母に叱られた時も、のぞみの仲直りしようの一言で平和になった。俺の天使をいじめる悪ガキを許せなかった。ダメ、お兄ちゃん乱暴しないで、怒鳴らないで。すがりついてきたのぞみはいじめられた時よりも悲しげだった。俺は気がついた。家で俺が母に反抗している時も、のぞみはこんな顔をしてるのだ。これはダメだ。ろくでなしの俺が家にいたら、のぞみが悲しむ。母さんが警察や学校でペコペコ頭を下げることになる。俺はここにいちゃいけない。そもそも中学で必要な教材を万引きしたのが始まりだった。食費すら困っている母に言い出せなかった。それを万引き常習の不良グループに見られ、なし崩しに仲間になった。どうせ金がないのだから、どうせ帰ったら叱られるから。ネガティブ度まっしぐらだ。その時の俺は仲間と縁を切る自信がなかった。だから不良仲間のいる地元を離れる必要があり、中学卒業と同時に俺は家を出た。中卒でできる仕事は少ない。かといって悪いことには手を出せない。俺が犯罪者になったら母と妹に迷惑がかかる。俺は派遣のバイトに登録し、チラシ配りや倉庫作業などできることは何でもやった。中卒で学歴のない俺はどこでも見下され、いじめられ、あのままならまたグレていたかもしれない。運よく助けてくれる人がいたんだ。17歳の時、俺は土木工事の販売にいた。中卒が珍しくない職場だったけど、一番若い俺は何かにつけターゲットにされた。弁当を取られたり、嫌な仕事を押し付けられたり。酔った男たちから出たばかりの給料を死守しようとした俺は、殴る蹴るの暴行を受けた。もう嫌だ、こんなところにいたくない。けれど、家には連絡できなかった。ボロボロの俺の姿を見せたくない。また望みを悲しませ、母を嘆かせてしまう。切羽詰まった俺は、叔父の影坂に電話した。父の葬儀の時に困ったことがあったら連絡しろ、と電話番号をくれたのだ。この電話が俺の人生の転機になった。家を出て数年後、落ち着いた俺はようやく家に連絡した。母は怒って泣きながらも許してくれたし、望みはひたすら喜んでいた。やっぱり家族はありがたいと思う。お兄ちゃん、私結婚するの。久しぶりに来た電話の第一声がそれで俺は固まった。お兄ちゃん、聞いてる？おめでとう。相手はどこのドイツだ？フライトで知り合ったの。
乗客に絡まれた時に助けてくれた優しい人よ。今度紹介するね。のぞみはキャビンアテンダント、昔で言うところのスチュワーデスをやっている。俺とは違って美人で頭が良く、介護大学を出てしっかりとした仕事に就いた。自慢の妹だ。母さんには言ったのか？うん、涙ぐんでた。嬉し涙だろう。無理もない。母の美代は働いたことのない主婦だった。父の死後、パートをしながらのぞみを育てた。のぞみの結婚で本当の意味で肩の荷が下りる。この仕事に就いてから留守がちだから、今更だけど、お母さん寂しくなると思う。お兄ちゃんも時々顔を出してあげてね。ああ、うん。はっきり返事を返せないのは、母に対して未だに苦手意識があるからだ。俺は母を心配させたという負い目がある。母の方は、俺がグレたのは自分がしっかりしてなかったせいだと思っている。俺たち母子の間には、微妙に気まずい空気感が存在している。しかし、のぞみが結婚すれば、いよいよ母は一人ぼっちだ。俺もちゃんと考えねばならない。のぞみちゃん、結婚するんだ。先を越されちゃったな。背後で聞いていたいとこのかすみがつぶやいた。かすみは、おじの一人娘だ。幼い頃に病気で母親を亡くし、今やおじの家の主婦代わりをするしっかり者だ。かすみは、俺が転がり込んできても動じなかった。あら、ひとしくん、久しぶり、と、普通にコーラを渡してくれたんだ。俺はホームレス同然の格好だったのに、ずいぶんクールね、とにっこりした。俺より2つ下なのに、肝が据わっている。中卒の俺が人並みの常識を身につけたのは、かすみのおかげだった。仕事に必要だった理数系の知識も、かすみの教科書で一緒に勉強した。俺は本当にラッキーだった。聞いたぞ、ひとし。のぞみさん、結婚するんだって？嬉しいのと寂しいのと半々です。父親の気分だな。お前とみおさん、2人の頑張りが実を結んだんだ。めでたいな。おじの影坂正道とは、父の葬儀まであまり付き合いがなかった。他県に住んでいるし、父の妹であるおばが亡くなってからは、法事や年賀状での接触しかなかった。なのに、血のつながりのない甥の俺を引き受け、自分がやってる工場の仕事を一から叩き込んでくれた。俺はひねくれた野良猫みたいになっていたのによく見捨てなかったと思う。親戚代表の祝辞は俺だな。気の早いことを言うおじも喜んでくれている。俺は気持ちが浮き立った。両家の顔合わせをレストランで行うと連絡があり、俺は久しぶりに髪をカットした。鏡を覗いて武将髭もないことを確認する。よし。よしじゃねえよ、ひとし。お前まさかそのまま行く気か？え、そうだけど。ちゃんと洗濯してアイロンかけたシャツを着たし、何か問題あるか？予想通りじゃねえか。かすみ。はいよ。かすみが紺色のスーツを持ってくる。お父さんのスーツだけどね。太っちゃってあんまり着てないから綺麗なもんだよ。そんな堅苦しい格好しなくても。これから行くレストラン検索したらフランス料理だよ。きちんとした格好しないと入れないかも。そんなこと聞いてなかった。のぞみは気さくな人たちだから気軽に来て、と言ってたのに。かすみが何本もネクタイを持ってきて合わせてくれた。俺があたふたしてると代わりにきちんと結んでくれる。いつもおばさんとのぞみちゃんにひとしのことよろしくって頼まれてるからね。仕事があって家に戻れない俺を、おじもかすみも家族のように気遣ってくれる。俺が人間らしくなったのはこの人たちのおかげだった。そして今回もその気遣いに感謝することになった。ごめん、お兄ちゃん。こんなレストランだと思わなかった。よくスーツを着てきたわね。かすみちゃん、グッジョブよ。見るからに高級そうなレストランだ。顔合わせということで、母ものぞみもそれなりに改まった服装をしている。俺一人軽装できたら浮きまくっていた。のぞみの相手は桂坂健也といういわゆるイケメンだった。つらっと背が高く、整った顔立ちで爽やかに微笑み、CM のような白い歯を見せている。健也の父は商社の取締役専務だそうだ。健也も同じ会社に勤めている。やけに済ました顔の母親が、のぞみさんは家族の系統を受け継いでらっしゃると言ったので、俺は、おやと内心首をかしげた。家族なんて遠い昔のことですよ。母が代弁してくれる。確かに母方の先祖は小さな大名由来の家族で地方の名家だったらしい。でも曽祖父の時代に財産はなくなり、祖父の代ではごく一般的な家庭だった。それなのに家族だというのぞみさんの血が我が家に入るのは嬉しいことだ。のぞみさんは品があるからね、と父親の方も言っている。品があることは俺も認めるのにやぶさかではない。やぶさかではないのだが、それではまるで血統のためにのぞみを嫁にすると言ってるみたいじゃないか。のぞみは血統も家柄も関係なく良い娘なのに。そして俺は透明人間だ。最初に紹介された時にチラッと見られただけで、その後は完全に無視されている。俺にも家族の血は流れてるんだけどね。料理が運ばれてきて、その違和感は決定的になった。コース料理だが、俺だけメニューが違う。明らかにグレードが低い。お好みに合わせてメニューを選びました。堂々と言われて、俺も戸惑っていたのぞみたちも言葉がない。つまり、俺は高級レストランの高いコースは口に合わないと言いたいのだろう。僕はハーバード大学でビジネスを学んだ後、父の会社で障害交渉を担当してます。ハーバードでたくさんの人脈ができましたからね。有効に活用してます。結婚式には彼らも来てくれます。
国籍が多彩なので、彼らに母国語以外の言語でスピーチをしてもらうイベントを計画したんです。この時、彼は初めてまっすぐに俺を見た。そこで、そちらもお兄さんに英語でお祝いスピーチをしてもらいます。お兄ちゃんは英語できないの。こちらからは私の友人に頼んで。のぞみが慌てたように言う。そうだ、俺は英語なんて、This is a pen ぐらいしか知らない。いや、キャビンアテンダントが語学に堪能なのは当たり前すぎる。もうプランナーに言ってあるから、ここはぜひお兄さんじゃなきゃダメだ。私、そんなイベント初めて聞いたわ。サプライズだよ。ひとしさん、聞けばあんたは中学を出た後、のぞみとお母さんを放って家出したそうじゃないか。本来、家族を捨てたあんたが、式に参列する資格はない。参列したいのなら、英語でスピーチしてもらう。のぞみが驚いた顔で、桂坂と俺の顔を見比べている。母の顔はこわばり、その表情は、俺の罪状を説明する警察官に向き合った時と同じだった。わかった。他に何が言えるだろう。のぞみの花嫁姿を見るためなら、英語のスピーチくらいやってやろうじゃないか。結局俺は、グレードの低い料理を一口も食べることなく、店を出た。とにかく、下手でも英語でスピーチすればいいんだ。俺は、工場で唯一英語ができる霞から特訓を受けることにした。できると言っても、高校で英検3級取っただけなのよ。二人でスピーチを考え、翻訳アプリにぶち込んで英語にし、その発音を調べながら練習した。本当にバカにしてる。事の経緯を聞いたおじもかすみも、俺に対する桂坂の態度に怒っている。でも、俺は当然だと思った。父が死んで一番大変な時期に、俺は荒れまくった挙句、家族を置いて逃げ出したんだ。式の参列に条件をつけられてもしょうがない。のぞみの花嫁姿を見られないと思うと、ゾッとする。あの世の父にも申し訳ない。母ものぞみも無理することないと言ってくれたが、俺は必死に英語スピーチを暗記した。万全とは言えないうちに式当日になってしまった。桂坂側の参列者はとても多かった。うちの10倍近くいるらしい。杉田家は母側の親戚がいないから、こちらの親族は影坂の王子と霞だけで、他は友人知人ばかりだ。だから、挙式と写真撮影の場は、桂坂の演者に占拠されたようなものだった。あれが花嫁の中卒だっていう兄か？家出してたんでしょ？よくも参列できたわね。中卒だと？そんな親戚ができるなんて、桂坂の恥だ。隠す気もないのか、あからさまな陰口が耳に届く。あいつら。いいんだ、おじさん。言われても仕方がない。ちょっと、私が行ってくる。待った待った。のぞみの結婚式で騒ぎを起こしたくない。あの子には幸せになってほしいんだ。俺が家を出た時、のぞみはまだ小学生だった。ほんの子供だったのに、母と二人ぼっちで残されて、どんなに心細かっただろう。そばにいてやらなかった俺は、本当にダメな兄ちゃんだ。それなのに、のぞみは俺を慕ってくれる。久しぶりに電話したり、数年ぶりに会った時も変わらぬ笑顔で、お兄ちゃんと呼んでくれるんだ。のぞみが幸せになれるなら、悪口くらいいくらでも我慢できる。両家揃った集合写真を撮るとき、俺は剣也に呼び止められた。あんたは後ろの目立たないところに行ってくれ。中卒が真ん中にいたら目障りだ。他に聞こえないように囁かれる。あれ？お兄ちゃん、どこ行くの？ひとし、隣に来なさい。俺はいいから、と手を振って最後列の端っこに立った。この場にいられるだけでもありがたかった。では、イベントタイムです。僕の親族や友人たちが母国語ではない言語でスピーチしてくれます。始まってしまった。まだ自分の番ではないのに背中に冷たい汗が流れる。スピーチは本当に多彩だった。紹介によると中国人が多かったが、フランス語、スペイン語、ドイツ語だったらしい。解説がなければ何を言ってるのか全くわからない。英語の時は、皆さんお分かりでしょうから無粋なことはしません、と解説すらされなかった。では次は、のぞみさんの兄、ひとしさんが英語でスピーチしてくれます。来た。俺は汗でマイクを落とさないように震える手で握りしめる。大丈夫だ。読み方は暗記したし、メモもある。The weather is fine today。途端に爆笑が湧いた。何が起きたのかわからない。ひとしさんにとって今日は良い天気なんだ。しまった。外は雨だ。本日はお日柄もよく、お英訳したのをそのまま読み上げてしまった。間違えないように必死で天気のことなど頭になかった。学がないから、所詮中卒、恥ずかしいやつ。声を潜めもしないそんな言葉が嘲笑とともに聞こえてくる。俺は頭に血が上ってとてもスピーチを続けられない。天気くらいの英語も使えないとはね。どうやら義兄は英語が苦手なようだ。そうだ、中国語にしてもらおう。今日は中国の人たちが多いからね。英語よりいいかもしれない。うすら笑いを浮かべる剣也を見たとき、隣でのぞみがうつむいてるのに気がついた。噛み締めてる唇が痛そうだ。俺の頭は一気に冷えた。のぞみは俺の宝物です。俺は中国語で話し始めた。子供の頃からいつも笑顔で明るくけなげに母を支え、ろくでなしの俺にも優しかった。アルバイトしながら進学し、立派な仕事についている。とても自慢の妹だ。だから絶対に幸せになってほしい。そう言ってスピーチを終えると、中国語がわかる人もわからない人も、唖然とこっちを見ている。ちょっと貸して、私もスピーチするわ。
いつの間にか隣に来ていた母が奪うように俺からマイクを取り、キリッとした顔で新郎新婦を見た。本来、新婦の母である私が今スピーチするのは非常識ですが、新郎が随分非常識なイベントをやりましたから構いませんよね。氷のような冷たい表情と声色に俺は思わず一歩引いた。これは俺が喧嘩して怪我をした時の一番怖かった母だ。のぞみ、今この場であなたに伝えておきます。あなたが学費の高い私立高校への進学を諦めようとした時、学資保険があるから大丈夫だと言ったのを覚えてるでしょ？あれは嘘だった。ひとしのお兄ちゃんからの仕送りのおかげだったのよ。母さん、それは言わない約束で。あなたのお金と知ったら、のぞみが進学をやめるからでしょ？今は関係ない。見れば、のぞみは口に手を当てて俺を見ている。あなたが就職してからも、心の負担になりたくないからって口止めされてたの。私のパートとあなたのアルバイトだけで暮らせて、進学もできたのはひとしのおかげだったのよ。ひとしは亡くなったお父さんの代わりとして、あなたを立派に育てた。俺はなんとなくいたたまれない思いだったが、大きく息を吸った母は会場を眠めつけるように見回した。なのに、どうしてひとしが馬鹿にされなきゃならないんですか？英語ができないのが何です？中卒の何が悪いんです？ひとしは10代の頃から家族を養ってきた立派な人間です。のぞみが顔を覆ってしまった。ああ、泣かせるつもりなんてなかったのに。そして今の母の言葉は、俺の中にあった負い目を溶かし、水分となって目尻を潤ませた。よし、次は俺のスピーチだ。母から叔父にマイクがバトンされた。ご紹介に預かっておりませんが、新婦の叔父の影坂正道です。金型の工場をやっておりまして、ひとしもそこに勤めてます。金型というのは馴染みない人も多いでしょうが、機械化された工場で何を製造するにもほぼ必要なものでして、良い製品を作るための製造ラインを作るための部品を作る形とでも言いましょうか。この形を作る形次第で品物の質は変わります。いきなり無関係な話を始めた叔父に、唖然としていた会場は呆然となる。からはに変わった感じだ。そういう会社でひとしは金型設計士をしております。ポンと肩に手を置かれた。非常に優秀な設計士で、ひとしのおかげで我が社は業界で名を馳せております。難しい注文にも対応し、不可能を可能にする男と言われてます。特許をいくつも得ていて、要請があって中国の工場に何度も直接出向いてます。先ほどスピーチしていた人たちの紹介にあった会社にもいくつか行ってます。工場長と友達だったか？いや、俺が親しいのはあの会社の社長です。叔父がいくつか社名を口にすると、どよめきが上がって何人か挙動不審になっている。のぞみさん、あなたのお兄さんはそういう男だ。中卒というレッテルなんてゴミほどの意味もない。努力家で頑張り屋で才能があって、そして何より家族思いだ。あなたはそういう彼の愛情によって成長し、今ここにいる。自分が幸せになることが兄さんへの一番の恩返しだと思って、幸せの道を見つけてほしい。はい。溢れんばかりの涙を目に浮かべながら答えてくれたのぞみに、俺はうなずき返した。見ればその隣では、剣也が塩を振ったナメクジのように深くうなだれていた。披露宴は尻すぼみになり、早々に引き出物が配られて自由に参加となった。新郎新婦からの感謝のスピーチも来賓の見送りもなしだ。さっさと退席したのぞみを探して控え室に行くと、怒りをはらんだ妹の声が聞こえてきた。お兄ちゃんはね、昔から私を優先してくれた。自分が買ってもらったゲームなのに先にやらせてくれたり、美味しいものはいつも私に多くくれた。あの子はこんな状況で何を言い出してるんだ？プライベートなことだから誰にも言ったことないけど、父が亡くなった後、うちは金銭的にすごく厳しい時期があった。納豆一つを兄弟で分け合ったくらいよ。だからお兄ちゃんは家にいなかった。自分がいなければ食費が助かるから。あの時まだ中学生だったのに。のぞみが気づいていたことに驚いた。確かに最初は教材の万引きだった。でも仲間と万引きを繰り返すようになり、それで自分が食って帰れば家の食費が浮くと思った。家に帰ってきたお兄ちゃんは、のぞみ、ご飯食べたかっていつも聞いた。食べたよ、お兄ちゃんはって聞き返すと、外で食べたって言うの。数えきれないくらいそんなことがあった。そういうお兄ちゃんをあなたは侮辱したのよ。簡単には許せない。話し相手は剣也のようだ。俺はそっとその場を離れた。二人のことは二人で決めればいい。のぞみたちは新婚旅行をキャンセルし、入籍もしないという。私、彼という人間を知らなかった。うちの息子をあんなに侮辱する家と縁続きになりたくない。母はすっかりへそを曲げた。桂坂家の失礼な態度をのぞみの幸せのためだと思ってずっと我慢してたらしい。さっさとあの男に引導を渡しなさい。まあ、待って。今別れたら一方的な婚約破棄で慰謝料を取られるかもしれない。向こうに非があるが裁判になっても面倒なので様子を見ているという。我が妹はなかなかに下だから。嫌な思いさせてごめんね、お兄ちゃん。言い訳になるけど、私には本当に優しくていい人だったの。のぞみはちょっと寂しそうな顔をした。剣也に複雑な思いが残ってるのだろう。兄としても複雑だ。そう思っていたら、桂坂家が親子揃って謝罪に来た。申し訳ありませんでした。
のぞみさんの友人から彼女には不良で家出した兄がいると聞いたんです。のぞみさんは優しくてつけ込まれている。近づけない方がいいと。それで俺がのぞみのそばに行くと嫌な思いをするようにした。散々な思いをすれば近づかなくなるだろうと。ハーバード大って超優秀な奴が入る大学だと思ってたけど違うんだな。回りくどいことをしなくたって近づくなと言われれば俺は近づかない。のぞみの幸せが優先だから。俺をのけようとしてのぞみに嫌われてちゃ意味ないな。あんたの一番のミスはまず最初に俺という人間を知ろうとしなかったことだ。学歴や血筋で人を判断してるようじゃのぞみにふさわしくない。ケンヤはがっくりうなだれる。のぞみに結婚を保留にされたことが相当答えたようだ。妹への気持ちは本物だったらしいことに兄としてちょっとホッとする。でも復縁の手助けなんてしてやらない。結婚したかったら自分で頑張れ。桂坂夫妻の謝罪の目的は俺より叔父に対してだった。影坂金型工業はケンヤの友人たちが所属する会社の仕事を断った。俺を嘲笑した連中を叔父はしっかり覚えていたんだ。そしてそれらの中国の会社は桂坂の商社の取引相手でもあり、影坂金型工業に切られた事情を知って取引停止の騒ぎになっているらしい。うちがどこの仕事を受けるかなんてあんたらには関係ない。俺が謝罪を受ける言われもない。とっとと帰んな。叔父は俺より辛辣だ。のぞみちゃんが自分はいつになるかわからないからお先にどうぞって言ってたよ。かすみがあさっての方を見ながら言い出した。私は大丈夫だから、お兄ちゃんはそろそろ自分の幸せを考えてほしいって。そうか。じゃあ結婚して家でも建てるか。あんた？嬉しそうに俺を見たかすみにうなずいてやる。俺がかすみと結婚して工場を継ぐというのはいつからか決定事項になっていた。俺はこの仕事としては高給をもらっているし、特許料と合わせれば社長の叔父に近い収入がある。あとは決断次第だった。妹が幸せを見つけてからという予定はダメになったが、あの子は俺が見てなくても大丈夫だ。そろそろ子離れ、いや、妹離れしなきゃいけない。二世帯住宅もいいと思うのよ。おばさんとのぞみちゃんも呼んで一緒に住んだら？それもいいな。いっそ、おじさん含めて3世帯にするか？おじの住まいは工場と棟続きだから、結婚したら隣り合う敷地内に家を建てろとずっと前から言われている。のぞみがフライトでいないとき、一人になる母のことも気になっていた。離れた方がいいと自分から去った家族を、今度は俺が呼び寄せる。俺の家族と第二の家族。大好きな家族みんなと一緒に暮らす。ずっと家族にとっての幸せを考えていた。俺はようやく自分にとって一番の幸せに向かって進もうと思う。